化寄生植物のエバンマシロです。 SDGs ってあるじゃないですか。誰一人取り残さない持続可能な社会の実現のための17の国際目標。素晴らしい目標です。火の打ちどころがない。時にって楽しいんですけど、ずっと楽しいわけじゃないじゃないですか。楽しい時もあればうまくいかなくてしんどい時もありますよね。中にはそのしんどさがしんどすぎて書くのをやめてしまう人も少なからずいるわけですよ。ただやっぱりエヴァとしては SDGs によって持続された社会の中で一人でも多くの絵描きが絵描きとして持続しててほしいわけですよ。エヴァも持続したい。盲目的に好きで居続けられるのはもうそれはそれで才能ですよね。でも多くの場合ずっと好きで居続けるためにはある程度工夫もね必要だと思うんですよね。でその工夫のヒントになるものを整理すべきではないかと。そこで宿主たちと度重なる国際的議論の末、サスティナブル絵描きゴールズ SEGsを考えて13の行動目標にまとめたので発表したいと思います。絵描きを取り巻く課題は多層的で非常に複雑です。ネガティブな感情になってもそれが何が原因でどうすればいいかってなかなかね自分では分かんないんですよね。エヴァが尊敬する生物の言葉で、観測さえできれば干渉できる、干渉できれば制御もできると、こういう言葉があります。悩みは大体これです。課題を観測することで制御するための具体的アクションを取ることができる。観測することが大事なんですね。なのでこれを見ることで行き詰まった時の解決の糸口を見つけるために使ってもらえたらいいなと思います。それでは早速全部お見せしちゃいます。ドーン。拙いアイコンはエヴァがパワポで作りました。たくさんあるので一つずつ解説していきましょう。まず一つ目、成長を実感できるように。できる範囲のことだけをやっていたらどうしても伸び悩みがちですよね。だから新しいことにチャレンジしたりするわけですけど、成長って常に右肩上がりなわけじゃなくて、新しいことに取り組んでたら一時的にうまく描けなくなることってめっちゃあるんですよね。でその時はしんどいんですけど、そこを抜ければグッと伸びるタイミングがあるんですよ。それに気づかず挫折しちゃうのはもったいないなと。なのでちょっとね引いた目線で成長を評価する姿勢を持った方がモチベーション保ちやすいかなと思います。続いて2つ目、書く習慣を作ろう。多く寄せられたのが書き始めるまでに時間がかかってしまうとか、始める前までが億劫みたいな意見ですね。お風呂と一緒だよね。入っちゃえばねどうってことないんですけどね、何事も初動が一番エネルギーがいるので、歯磨きとか食事とかそういうものと同じようにいかに生活に組み込んでいくかっていうのが大事なのかなと思います。使える時間は人それぞれだと思いますが、継続のためには定期的かつ無理がない範囲で設定してみることが良いと思います。5分でも10分でも寝起きすぐ書くとかもおすすめですね。続いて3番目、楽しさも挑戦も。新しい表現や技術を追求していくことも大切ですが、絵を描くことを楽しむっていうことも大事ですよね。これ両立できていることも多いですが、ついつい結果を求めて楽しむことを忘れてしまうということも結構あるんじゃないかなと思います。そんな時はあえてその2つを切り離して考えてみるっていうのも良いかもしれません。続いて4つ目、答えは外の世界にあるかも。机の前でうなっていてもなかなかいいアイデアが出てこないことってありますよね。そんな時は思い切って出かけてみたりして創作と少し距離を取ってみるのも良いかと思います。何かをつかみたいという思いが頭の片隅にあれば、何か素敵な偶然に出会ったり思いもよらないものを見つけたりできるはずです。次の成長のヒントは意外なところに隠れていることがあります。続いて5つ目、あらゆる表現にリスペクト。絵という表現で好きを追求していくと副作用かな、なんか好きじゃないものの輪郭も結構はっきりさせてしまうことがありますよね。もちろん自分の気持ちに嘘をつく必要っていうのはないと思いますが、わざわざ嫌いで自分を形作る必要もないと思うんですよね。ボドゲ界隈で Not for meっていう考え方があって、これはすごい好きなんですよね。
自分には合わなかったけどこれを好きだと感じる人がいるという、表現や価値観に対しての敬意を感じるフレーズだなと思います。なので表現者として表現の多様性とか住み分けという意味でもこの心遣いは意識していきたいですね。6、十分な睡眠、適度な運動。絵描きを持続可能にするためにはまずはね、生命活動を持続可能にする必要があります。絵の技術もコツコツ積み上がっていくものですが、体へのね負担、これもねちりつもで増えていくので、本当に体は大事にしてねぎらってあげてください。専門家ではないので具体的なアドバイスはできませんが、宿主が健康体じゃないと規制する側としても困ります。生植物を代表してここは本当切にお願いします。7、あなたの絵が好きな人を大切に。ネットに限らず家族とか友達とか絵について詳しくない人とかでも自分の絵を好きって言ってくれる人がいたら、もうそれはもう本当に恵まれた環境だと思います。人間の性質的に幸せって慣れてきちゃうので、身近であればあるほどそのありがたさってなかなか実感しにくくなると思うんですけど、いつか挫折しそうになった時にもきっとね、そういう人が心を支えてくれる存在になるはずです。なので感度を3000倍に高めて、そのありがたみをかみしめて感謝の気持ちを伝えてみましょう。8、評価とは適切な距離を。 SNS は誰もが発信できて評価を得ることができるという画期的なツールですが、楽しめる範囲であればいいんですけどね、消耗してる人も結構いるんじゃないでしょうか。でこの適切な距離感っていうのはやっぱり人それぞれだと思うんですけど、それがじゃあ自分にとってどれくらいが適切なのか、ここを見定めることはかなり大事なことかなと思います。モチベーションはこういう相対的な比較ではなく、達成感とか自分の中から生み出していくことが大事ですね。自己評価は適切にできた方が今後の成長率もより高まりやすいかなと思います。9、経済的安心感を確保しよう。すごい難しいこと書いてますけど、継続のためには外せない観点かなと思います。取引先を複数持つとか、実家が太いとか、生活と創作は切り分けるとか、いろんな安心の形はあると思いますが、もう主観的に、あくまで主観的にその創作に支障がない状態にはしていきたいですよね。それができれば苦労せよって話なんですけど、あくまで目標ですから。言うはやすしな感じは原作準拠です。10、目標は段階的に。よくある相談で成長を実感できない、手っ取り早く上手くなりたいみたいなのがあるんですが、手っ取り早く上手くなる方法は多分あるんですよ。けどそれは大体絵を描き始めて間もない初学者の場合が多くて、なぜかっていうとすっぽり抜け落ちてる観点がたくさんあると思うんですよ。そこを教えてあげるだけでグンって上がりやすいんですね。で学んでいけばいくほどそういうのは埋まっていくので、変化の差がどんどん小さくなっていくんですね。なのでその変化が微細になっていくとしたら、こっちの感度を3000倍に上げて迎えに行ってあげないといけないんですよ。些細なことは、例えば朝日に照らされたみかんを見てサブサーフェススキャッタリングだみたいな、皮も光っとるやんけみたいな、影にオレンジ色の透過光がみたいな、なんかそんな小さな発見があったら、それはもう成長ですよ。次にみかんを描くときも全然違った表現ができるはずです。次みかん描くのがいつか分かりませんけど、ちなみにみかんの白い筋はアルベドっていうらしいです。名前かっこよすぎだろ。高ければ高い壁の方が登った時気持ちいいもんですけど、登り方は必ずしもその壁そのものを登るんじゃなくて、脇にある階段を登った方が無理なく結果的には高いところに行きやすいんじゃないかと、だいたいそういう感じです。11、新しさを楽しもう。できてるようでね、なかなか難しいんだこれが。人は本能的に変化を恐れて安定したがるじゃないですか。一方で新しいアイディアであったりとかトレンドみたいなものは常に生まれ続けてて、それらは大体変化の先にありますよね。できる範囲でいいと思うんですけど、意識として食わず嫌いせずに一旦食べてみようかなみたいな気持ちを持つようにした方が結果として生存率は上がるような気がします。エヴァが虫を食べてるのも大体同じ理由です。こういうのって若いうちは息を吸うようにできていたりするんですよね。ただある程度を年いってる人の方が響くし、
意識的にやっていかないと撤退戦になってしまいがちかなと思います。12、言葉でも伝えよう。言葉では伝えられない感情やメッセージを伝えるために絵を描いてんなという方もいるかと思うんですが、言葉も気持ちを伝える上で十分有効な表現手段ですよね。ファンや他の創作者とのコミュニケーションを深めて感動や共感を共有する機会を増やしてみるのもいいかと思います。好きって言うのはただですけど、言われた方はもう嬉しいじゃないですか。それはもうそれだけで世界に価値を生んでいることなので、もうすごく意義があると思います。チャンネル登録と高評価もただじゃないですか。それで救えるエヴァもいるんですよ。13、描く責任、見せる責任。絵に限らず創作や表現って誰かの心を動かすことですよね。基本的には自由で楽しくあるべきだと思います。それがどんな影響を与えるかは予想できないこともめちゃくちゃ多いし、いろいろ考えすぎて萎縮するのも違うと思うんですけど、やるからには自分の表現に責任を持つという意識を持っていくことは大事なことかなと思います。以上、SEGs イラストレーターを持続可能にする13の行動目標でした。エヴァなりにね、大真面目に作ってみたんですが、エバイアスはかかりまくりだと思うので、うまく自分に関連しそうなところだけでも取り入れて、宿主の活動継続に活かしてもらえると嬉しいです。こういうのは、なるべく日頃目につくところに置いておくのがいいかなと思って、試しにグッズ化してみたんですよ。したら、思いのほか、可愛い。可愛くないですか？おすすめはマグカップとアクリルブロックとマスキングテープです。これブースで販売してるので、よかったらチェックしてみてください。一番人気あるのはね、マグカップです。ということで、今回の動画は以上になります。持続可能性を見出せそうって感じてもらえたら、チャンネル登録、高評価をポチッとしてもらえると、エヴァの持続可能性が高まります。この観点が抜け落ちてませんかというものがあれば、コメントで優しく教えてください。エヴァに解説してほしいことがあれば、マシュマロでも教えてください。それではまた次の動画で。バイバイ。動画もろとも跡形もなく消滅してたら、国連からの怒られが発生したと思ってください。